潮の流れ0.2ノット。ノットね、それ。ノット。ここ湾内だからそんなに行ってない。あさっきの漁場がものすごく1ノット行ってた。全然違うんですね、この上でそこもう沖に行くとものすごく変わる。もっと差が沿岸域はそんなにないけど。そう、これかけないと出ないか。出てきた。魔法の薬ですね。これは洗剤ではありません。言ってきます。よいしょ。触ります、触ります。足を1本持って、はい。こうぶら下げれば、もう大丈夫。でも素手でやるとルルルルしてるから滑るでしょ。滑りますね。確かに。おお。これは。脱走してる。すごい。入ったからな。そうですね。全然出ない。なんで？
こよ。私は二度とせんけどね。なんでこんな危ないことするんか。